みんなのためにも僕が行かなければ。ああ、カッコつけちゃって。誰だ？一人であの山に行くつもりかい？ごまもん。止めても無駄だぞ。そうだろうね。ついてくるな。僕は一人で行く。オイラもあの山に用があるんだ。勝手にしろ。まったく素直じゃないな、ジョーは。一人じゃ心細かったんだろう。バカ言うな。Yeah.
ちょっと休憩。まだあと半分ぐらいかな。ジョー、結構やるじゃん。ゴマモンもね。なんだ？地震？黒い歯車だ。なんであんなところから。行ってみよう。何かわかるかもしれない。うん。確かここら辺だったんだけど、もっとよく探してみよう。待って、なんだあの音。ユニモンだ。賢くておとなしいデジモンだよ。隠れろ。君らのデジモン情報ってさ、当てにならないからさ。確かに。水を飲んでる。あそこが水飲み場なんだ。大丈夫って言ったろ。もっと近くで見ようぜ。やばい。目がいっちゃってるよ。よく寝た。すぐ戻る。この場を動かず待ってくれ。まさか一人で無限マウンテンへ。女王が一人で無限マウンテンへ？そうみたい。どうしたらいい？女王が一人で行くなんて、女王だけを危険な目に遭わせない。俺も行くよ。いや、大地はここを守ってくれ。分かった。気をつけ。みんなを頼んだ。さあ行きましょう。バードラモンならきっと追いつける。ダメだ、道がない。これまでか。ジョー先輩、二人とも大丈夫？ああ、無事さ。これで怖いものなしだ。わあ！みんな！あの黒い歯車のせいでユニモンは暴れさせられているのよ。黒い歯車、あれを外せば止められるかもしれない。
今だ。うわジョー先輩。うわジョー。ジョー、ジョー先輩の勇気がゴマモンを進化させたんですね。いや、それは違うよ。ジョーの勇気というよりオイラが頑張ったおかげだよ。多分。ありがとうゴマモン、助かったよ。ゴマモン、照れてる。さあ、みんな行こう、頂上へ。